皆さん、こんにちは。もし今、日本の芸能界でただ立っているだけで絵になる男性は誰ですかと聞かれたら、その名前の一人として必ず上がるのが LK の佐野勇斗さんかもしれません。しかし今回、ファンたちを驚かせたのはドラマでも映画でもありませんでした。たった数枚の写真。それだけで SNS が騒然となったのです。夜の街を背景にした一枚。きらめく夜景。洗練されたファッション。そして何より、佐野勇斗さん自身が放つ圧倒的な存在感。ファンからは、かっこよすぎる、似合いすぎる、まるで映画のワンシーンみたいといった声が次々と寄せられ、大きな話題となっています。なぜ人は、たった一枚の写真にここまで心を奪われるのでしょうか。なぜ佐野勇斗さんは、多くの人を引きつけ続けるのでしょうか。今日はその魅力を、写真に写る姿だけでなく、これまでの歩みや人柄、そしてファンが感じている特別な感情まで深く釣りしながらお届けしていきます。最後まで見ると、きっと皆さんもなぜ佐野勇斗が愛されるのかがわかるはずです。そして動画を見ながらぜひコメントで教えてください。皆さんは佐野勇斗さんの魅力はどこにあると思いますか？俳優としての実力でしょうか？アーティストとしての輝きでしょうか？それとも自然体な人柄でしょうか？ぜひ皆さんの意見を聞かせてください。さて、今回話題となった写真ですが、多くのファンがまず注目したのはその雰囲気でした。昼間の明るい景色ではなく、夜景が広がるロケーション。都会の光が無数に輝き、その中に佇む佐野勇斗さん。その姿はまるで映画の主人公のようでもあり、海外ドラマのワンシーンのようでもありました。夜という時間帯には不思議な力があります。昼間には見えない魅力を引き出し、人の表情や空気感をよりドラマチックに演出します。そして今回の写真は、まさにその魅力を最大限に活かしていました。光と影、静けさと華やかさ、大人っぽさと親しみやすさ、相反する要素が絶妙なバランスで共存していたのです。だからこそファンたちは一瞬で心を奪われました。実際に SNS では、こんなに夜景が似合う人いる？ビジュアルが強すぎるモデルかと思った映画の主演級といった反応が数多く見られました。もちろん佐野勇斗さんは以前から端正なルックスで知られています。しかし今回の写真が特別だったのは、単に顔立ちがいいという話ではありません。そこに漂う空気感、表情、立ち姿、すべてが計算されたように美しく見えたのです。ここで少し佐野勇斗さんのこれまでを振り返ってみましょう。彼はアーティスト活動と俳優活動の両方を高いレベルでこなしてきました。アイドルグループ LK のメンバーとして活動しながら、数々のドラマや映画にも出演。若手俳優として着実にキャリアを積み上げてきました。しかし彼の魅力は、ただ仕事ができるということだけではありません。ファンの多くが口を揃えて言うのは、飾らない人柄です。テレビ番組やイベントでは親しみやすい笑顔を見せ、時には天然な発言で周囲を和ませることもあります。だからこそ今回のようなスタイリッシュな写真を見ると、多くの人がギャップに驚くのです。普段は親近感のある存在。だけど写真になると圧倒的なスター。このギャップこそが、佐野勇斗さん最大の武器なのかもしれません。ファンという存在は、ただ完璧な人を好きになるわけではありません。むしろ人間らしさを感じられるからこそ応援したくなるのです。そして佐野勇斗さんは、その絶妙な距離感を持っています。近く感じるのに遠い。親しみやすいのに特別。その不思議な魅力が、多くの人を引きつけているのでしょう。さらに今回の写真で印象的だったのはファッションです。洗練されたコーディネート。無理に着飾っている感じではなく、自然に着こなしている姿。だからこそ余計にかっこよく見えるのです。本当におしゃれな人は服に着られません。服を自分の一部として見せることができます。佐野勇斗さんはまさにそのタイプです。どんなスタイルでも自分らしさを失わない。それが写真全体の完成度を高めていました。ここで皆さんに質問です。今回の写真の中で一番印象に残ったのは何でしたか？夜景でしょうか？表情でしょうか？
それともファッションでしょうか？ぜひコメント欄で教えてください。そして動画を楽しんでいただけている方は、高評価とチャンネル登録もよろしくお願いします。皆さんの応援が今後の動画制作の大きな励みになります。さて、話を戻しましょう。なぜ夜景と佐野勇斗さんの組み合わせはこれほどまでに相性が良かったのでしょうか？その理由の一つは、彼自身が持つ透明感にあります。普通、大人っぽさを演出するとどこか近寄りが対印象になりがちです。しかし佐野勇斗さんの場合は違います。クールなのに柔らかい。洗練されているのに温かい。その独特な雰囲気があるからこそ、夜景の中でも重くなりすぎず、美しく映えるのです。また、俳優としての経験も大きいでしょう。俳優は表情一つで感情を伝えなければなりません。言葉がなくても、写真一枚で物語を感じさせる力が必要です。今回の写真からも、そんな表現力の高さが伝わってきます。